知らなきゃ損する冷蔵庫掃除。ここどこかわかる？なんと冷蔵庫の吸気口。ここが汚れてると電気代が上がるし故障の原因にもなるよ。そうなる前に掃除しよう。カバーを外して両側のネジを反時計回りに緩めると簡単に動かせるよ。冷蔵庫下の汚れはまず掃除機をかけてホコリなどを吸ったら除菌もできる。ホームリセットで拭いていく。コードのホコリも忘れずに拭いたら次に壁を拭いていく。家電周りは静電気でホコリがつきやすく意外と汚れてる。吸気口のホコリも掃除機でしっかり吸ったらパーツを元に戻しておしまい。保存してやってみてね。